旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。旅行の達人のモッキンバードです。今回は一度は訪れたい福井の絶景スポット10選をお届けいたします。福井県といえばどんなものが連想されますか？越前ガニをはじめとする日本海の幸に越前和紙のような歴史ある工芸品、海岸沿いの絶景に日本史において重要な人物ゆかりの地があったり、温泉もあります。そして福井駅前で訪れた人を出迎えてくれる恐竜。福井は恐竜大国でもあります。また隣県の京都や滋賀などと合わせて観光するのもおすすめです。今回はそんな福井県でぜひカメラを片手に一度は訪れたい絶景10選をご紹介します。この動画で紹介されていないおすすめがありましたらぜひコメント欄でシェアしてくださいね。まずは東尋坊。福井といえばここ県を代表する景勝地東尋坊。波の浸食により生まれた荒々しい断崖絶壁の絶景が1キロにわたって続いています。覗き込むと足がすくんでしまうような断崖は20メートル以上の高さがあり、そこには美しい深い青い海が。また観光遊覧船で下から見上げるように断崖を見ることもできます。上から見下ろす風景とはまた違った大迫力の東尋坊もおすすめ。そして晴れた日はもちろん、天気が悪い日でも荒波の打ち寄せる荒々しい日本海の景色を見ることができ魅力です。ちなみに東尋坊のある三国町は北前船の寄港地として栄えた町で、西洋風の建物などレトロな町並みが散策にぴったり。また東尋坊から車で8分ほど三国町内にある滝壇寺もまた絶景のお寺です。地元丸岡藩ゆかりの寺でもあり、640年以上経った今でも美しい日本庭園では四季折々表情を変える和の空間が広がっていますよ。福井を代表する温泉地あわら温泉もあり、東尋坊を含めた三国町の風景を満喫する拠点におすすめです。お次は三方五湖。日本でも有数のリアス式海岸である若狭湾の一部である三方五湖は、福井に訪れたら絶対に外せない絶景です。若狭湾の中でも特に地形の起伏が大きく、合わせて5つの湖と日本海の絶景は息を呑む美しさ。三方湖、水月湖など三方五湖を形成する5つの湖は淡水湖も汽水湖もあり、水深はもちろん塩分濃度も異なるため見え方も様々。季節や気候によっても変化するため別名五色の湖とも呼ばれています。水質環境が異なるためそれぞれの湖で暮らす生き物も違いがあり、環境保護や生物保護などの面でも大切なエリアになっているんです。そんな三方五湖は桜に新緑、紅葉に雪景色と訪れる時期によって見られる風景は全く変わり、神秘的な絶景が広がりますよ。三方五湖を縫うように走る全長約11キロの三方五湖レインボーラインはドライブはもちろんツーリングなどでも人気のスポット。レインボーライン山頂からは360度の大パノラマで雄大な若狭湾の絶景が見渡せます。天空のテラスなど休憩できるスポットもあり、 SNS 映えスポットとしても話題に。わざわざ足を伸ばしてでも見たい絶景が広がっていますよ。お次は鉾島。三国駅から車で約30分、東尋坊と同じような波の浸食によってできた柱状の岩場が広がっています。青い海とのコントラストが美しい断崖には松が生え島のようになっていますよ。悪天候でも荒々しい日本海の景色が見られ、それもまた迫力があります。冬には舞い上がる波の花を見ることもできますよ。東尋坊と違うところは海に浮かぶ鉾島に登ることができること。遊歩道が整備されていますが、岩登りなどちょっとしたアクティビティを楽しんでいるような感覚になります。頂上には不動明王が安置されており、大量
もたらしたり嵐を避けたりなどの御利益があると伝わっており、今も地元の人々に厚く信仰されていますよ。そんな鉾島をさらに絶景にしてくれる時間帯は夕方、沈む太陽に輝く日本海と夕日に染まる鉾島はその短い時間にしか出会うことのできない絶景、写真愛好家にも人気のスポットです。そして同じく愛好家に人気の時間帯が夜、昼間の日本海に浮かぶ島とはまた違い、満天の星空に浮かぶ鉾島を見ることができます。お次は水島。敦賀駅から車で約20分、夏にしか訪れることのできない絶景が北陸のハワイと呼ばれている水島です。7月から約2ヶ月間だけ観光船で渡ることができる全長500メートルほどの海にポツンと浮かぶ小さな無人島、敦賀半島の先にあり、そこは南国の海を訪れているかのような感覚になるほどの透明度抜群のエメラルドグリーンや澄んだ青の海が広がります。そして白い砂浜、波も穏やかでファミリーでの海水浴にもぴったりです。シュノーケリングはもちろん、浅瀬ではたくさんの海の生き物にも出会うことができますよ。南国の海へ行かなくてもすぐそこに広がる青く輝く海は日頃の疲れを一気に吹き飛ばしてくれるような絶景です。お次は水晶浜。美浜町はその名の通り美しい浜のある町、海水浴場も多くあり、関西中京方面からのアクセスも良く、毎年多くのお客さんが訪れるエリアです。中でもぜひ訪れてほしい絶景ビーチが舞鶴若狭自動車道若狭美浜インターから車で12分のところにある水晶浜。圧倒的な透明度の青い海に細かな白い砂のビーチが続きます。石英を多く含む砂で白く透き通るように見えることから水晶浜と呼ばれていますよ。海の輝きはもちろん負けないくらいビーチもキラキラと光り輝く風景はまさに海の楽園。初めて訪れた人はビーチの美しさに圧倒されます。また夕日が沈む風景も絶景で、1年を通して写真愛好家など写真好きの人たちが集まるフォトスポットになっています。お次は明鏡堂。若狭高浜駅から車で5分、室町時代に築かれた高浜城跡地にある城山公園。公園として遊歩道が整備されていたり、広場やビーチもある憩いの場となっています。その公園内の遊歩道から見られる景色がとっても絶景。波の浸食により作られた奇岩が多くあり、ヤナの奇礁と呼ばれる8つの洞穴が見どころ。中でも明鏡堂は穴から見える水平線が鏡に映った別の世界に見えることから名付けられた絶景です。手前に広がるビーチは穏やかで透明度が高く、遠くの水平線はブルーに輝き、同じ若狭湾の絶景でも他のスポットとはまた違う美しさや神秘さがありますよ。夕日100選にも選ばれており、夕焼けのスポットとしてもおすすめ。城山公園の西側に見える青葉山に沈む夕日はとても美しいと評判なだけでなく、夜は水平線にいさり火が光り、昼間とは違った幻想的な風景を見せてくれます。お次は竜爪ヶ滝。続いて紹介する絶景は海から離れ山の絶景です。北陸自動車道掛布インターから車で約40分、日本の滝100選にも選ばれている竜爪ヶ滝。滝の落差は60メートル、幅も20メートルほどあり迫力満点。岩肌を勢いよく流れ落ち、水の筋や水滴が輝く美しい滝です。夏は新緑に包まれ清涼感あふれるスポットに、秋には紅葉の間に見える滝のコントラストが美しい絶景で、訪れた人々を癒してくれます。滝を眺められるエリアはもちろんありますが、滝の近くまで降りていくこともでき、間近で大迫力の滝を見つつマイナスイオンもたっぷり吸収できそう。また竜爪ヶ滝から500メートルほど下ったところに凹穴と呼ばれる丸い穴が連続する地形を見ることができます。水や小さな石や砂などで削られたことによりできた地形で、そこを流れる川の水は渦を巻きながら吸い込まれていくような感覚で流れます。こちらもまた美しい流れで、竜爪ヶ滝と合わせて楽しみたい絶景です。ちなみに竜爪ヶ滝のある同じ池田町で25分ほど離れた場所にあるかずら橋も自然に溶け込んだ絶景。周囲の木々の間にかかるツタの橋はジブリの世界のような自然に満ち溢れた風景でもあり、ちょっぴりスリリングなスポットでもありますよ。お次は五大志の滝。
海岸沿いを走る国道305号から脇道へ入り5分ほど行くと出会える五大志の滝。ハイキングコースにもなっており、駐車場から少し歩いて滝へ向かいます。第15代天皇である応神天皇の末裔がこの地に住んでいたと伝わる地でもあり、そこに流れ落ちる五大志の滝は水量も多く力強さがありますよ。落差は20メートル、ダイナミックな滝で水音が鼓を打つ音に似ていることから鳴る滝とも呼ばれています。また五大志の滝の近くには同じ305号線沿いに弁慶の洗濯岩と呼ばれる波打つような岩が並ぶ風景が見られます。弁慶がここで源義経の衣を洗ったという言い伝えが残ることから名前がつきました。美しい海岸沿いに突然現れる奇岩の風景も合わせて訪れてみてはいかがでしょうか。お次は一条谷。続いてご紹介するのは歴史に関連した絶景。テレビ CM などでも取り上げられ、ご存知の方も増えたのではないでしょうか。福井市内から車で約20分、そこは一歩踏み入れると450年前へタイムスリップしたかのような絶景が広がっています。戦国時代を代表する戦国大名である朝倉氏の栄華を今に伝える広大な屋敷跡には、庭園跡などがあるだけでなく湯殿や茶器なども出土し、文化水準の高さも伺える歴史的にもとても重要なスポットなのです。大名の中でも文化人としても知られており、屋敷跡や復元された城下町からは朝倉氏らしい暮らしぶりや城下の繁栄が想像できる不思議な空間です。静かな山あいに現れる街並みは自然と調和し、どこか切なくでも華やかな、見る人によっては異なる感情を与えてくれる絶景です。また時間と体力に余裕があれば足を伸ばしてほしい絶景が一条谷城跡。山城になっており、石垣など山城らしい遺構が残ります。ちょっぴりハードな山道ですが、山頂からは福井市、そして日本海が一望できる絶景が広がっています。歴史に興味のある人もそうでない人も、ぜひ人里離れた山あいの城下町で歴史の息吹に触れてみませんか。最後は越前大野城。最後にご紹介するスポットも歴史に関する絶景。その名も天空の城です。海岸沿いから離れ緑に囲まれた名水の町としても知られる大野市。織田信長により大野郡の3分の2を与えられた金森長近により築城された越前大野城があり、現在も城を中心に城下町の風情を残した町が広がります。この越前大野城を囲む環境は四方を山で囲まれた盆地になっており、城下はたびたび霧に包まれます。特に10月からの寒い時期に出現することが多く、城と城下を見下ろせる天空の城展望台からは雲海に浮かぶ平山城である越前大野城を見ることができますよ。条件が整った時にしか出会うことのできないその風景は刻一刻と表情を変え、幻想的でかつ神秘さも感じる絶景です。歴史と文化を今に伝える街で、特別な絶景にぜひ足を運んでみてください。ちなみに大野市から車で約30分、永平寺町にある曹洞宗の大本山である永平寺も凛とした空気感の中に大きな巨木や苔など禅の心と共にある絶景が広がっています。心が穏やかに現れるような気持ちになる厳しくも優しいお寺の風景がそこにはあります。いかがでしたか。自然が織りなす海や滝の絶景に、歴史と共にある古の絶景と様々な絶景があるのが福井県の良さなのではないでしょうか。また越前ガニをはじめとする海の幸などグルメも豊富な県でもあります。グルメと絶景どちらも存分に満喫できる旅をしてみませんか。旅行の達人が運営する LINE アットに登録すると、お得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。